日本ほど四季の魚に恵まれているところはない。鮎、その風味は何とも言えない。秋サバは嫁に食わすなと言い伝えられてきたサバも油が乗り始める。さらに秋も深まるとフグが食べ物となる。フグは食いたし、命は惜しと言われるほど肉はうまいが、多くのフグは内臓や皮などに毒を持っている。フグの毒は春が最高で秋は一番弱いと言われている。日本の海の女王として知られているタイ。タイは石器時代すでに人間が食べていたと考えられている。日本書紀にはタイは赤目と記されている。また浦島太郎のお話でもタイやヒラメの舞踊りとされているが、昔の人も赤く美しいタイの姿に優美で上品な女性を連想したのかもしれない。古書に人は武士、柱はヒノキ、魚は鯛と読みおける。世の人の口における斧が様々なる物好きあれども、この魚をもて長身の最上とせむに都があるべからずとある。このマダイは姿味も最上であるとされ、祝いの席には欠くことのできない魚となっている。タイが日本人に好まれるのはその上品な味にあるといえよう。タイの姿作り、タイの荒煮。魚はいつの世でも日本人の食生活の中心であった。 PCB 汚染ショックで日本人は魚を敬遠した。しかし魚のない生活なんてとばかり、日本人は魚と縁を切ろうとしなかった。魚を食べ続けて幾千年、魚は日本人の体を作り、知能を作ったとも言えるのではないだろうか。